J'arrive, Misha Miol。こんにちは、ミオールです。今回はミーテッドバースによるシャンノスカの伝承と題してお送りします。右側にパダルリアダが書いた本の写真がありますが、キョルトリ・ホーランについての本です。お父さんのショーン・リアダーが作ったグループ、キョルトリ・ホーランについて書いた本です。この中にそのバンドのメンバーであったダラホ・カハンのことについて書いた部分がありまして、それを見ることにいたします。パダルの本の22ページについて見ていきます。そのページがですね、この画面の右側にあります、ダラフの顔の写真がですね、そこに掲げてありますね。そこではですね、文章としては「he」で始まっているんですが、ここではダラフのことなので、それに直して読みますと、Darach O'Cahain was one of Ireland's greatest sean-nós singers of the 20th century. This was a very small group of people who still expounded the old Irish way of passing the equivalent of European art song tradition from one generation to the next. This was not a form of folk song or ballad singing in Irish. As an oral culture, information had to accurately be transferred from generation to generation, be it the Brehon laws, history, genealogy, and so on, by use of mouth and ear rather than eye and paper. ダラフについての説明の前置きがここに書いてありますが、左側ですね。20世紀のアイルランドの偉大なシャンノスシンガーの一人であったということで、彼らはですね、ヨーロッパのアートソングの伝統、これは直訳すると芸術詩歌ということになりましょうかね。声楽芸術と言ってもいいんですが、そういう芸術的な、歌のですね伝統を世代から世代へと伝えていくという、少数派に属する、人々であったということですね。したがってこれはフォークソングとかですね、バラッドのような形式のアイルランド語で歌うその歌の形式ですね、そういうものではなかったということです。で、このアイルランドのその伝統文化っていうのはですね、交渉文化として知られていますので、そこで伝えられる内容というのはですね、正確に伝えようとするとどういう方法があるのかという、そういう話がこの次に展開していくんですが、そこでですね伝えられるものがですね、例えば古代の方であるブレホン法ですね、歴史とか系譜とか、そういうようなものをですね、文字に書き表して紙と目で伝えるのではなくて、口で話してそれを耳で聞いて、そして伝えていくという、そういう方法を、この交渉文化としては用いたということです。ここにお目にかけているのが、ダラフの紹介の中で出てくるパダルの言いたいことの中心部分ですね。ちょっと読んでみますと、Metered verse was the favorite way to commit this information to memory, and changing one word could make a real mess of a passage of information within a generation or two. Ballad song or folk song is primarily for entertainment, and therefore one can change the places, names, situations, etc. to suit the audience. シャンノスソングス、パダルの言い方で言いますと、アートソングの、内容をですね、後世へと正確に伝える。この正確にということは、かなり重要なんだろうと思いますが、正確に伝えるためにどういう方法を取ったかというんですが、ここに書いてあるのは metered verse ですね、韻律詩って言いますかね、韻律を持った詩ですね。これ自由詩ではなくて韻律を持った詩だということですねを用いたというんですね。でそうするとですね、
その詩の言葉を一語でも変えますと、情報の内容としてはですね乱れてしまいますということがここに書いてありますね。これなぜかというとですね言葉を変えますと韻律が乱れてくるからですね。そうすると正確なその内容の伝達ということからはだんだん遠ざかっていくと、そういうことになるんだと思いますね。そういう意味でですね、バラッドソングとかですねフォークソングのようなものとは違うんだということです。このバラッドとかフォークソングの場合にはですね、人々を楽しませることが主たる目的として、歌われるものだとすればですね、そういうものとは違うんだですね。でバラッドとかフォークの場合にはですね、その歌われる場所とか、名前とかですねそれから状況をですね聴衆に合わせて変更するということがあり得る、そういうことなんですが、metered verse、韻律を持って書かれた詩の場合にはですねそうすると韻律が狂いますので、言葉を変えることはせずに伝えていく、そうやって正確に伝承が行われていくと、そういうことです。